ミンギュさんです。よろしくお願いいたします。こんにちは、ミンギュです。よろしくお願いします。ようこそ日本へお越しいただきました。本日よろしくお願いします。さあ、アノブのグローバルアンバサダーに就任して初めての来日イベントなんですけれども、実際に原宿や渋谷などでご自身の広告をご覧になられましたか？ 실제로는 못 봤고 주변에서 사진 찍어서 보내주더라고요. 그래서 오늘 한번 가볼까 합니다. 実際にはまだ見れてないんですけれども、いろんな方々が写真などでお知らせしてくださって、後ほど時間があったら見に行こうと思います。とのことです。さあ、そういったものをご覧になって、実際どのようなお気持ちですか？ 예전부터 광고를 하면 큰 광고판에 사진이 나오는 걸 많이 상상했는데 이번에 가면 어떨지 좀 궁금하기도 하고 사진 찍어야 되지 않을까요? はい。以前からこういった広告を撮るたびに大きな看板が軒を連ねることを想像したりはしていたんですけれども、きっと後ほど見たらすごく満足いくんじゃないかなというふうに思います。일단 한 광고 촬영을 하고 난 이후에 한 4통 정도 쓴 것 같아요. まず、最初の広告を撮った後から4回以上はリピートしていると思います。일단은 저는 개인적으로 트리트먼트를 가장 좋아하는데 はい。個人的にはとてもトリートメントを気に入っているんですけれども、촬영할 때 워낙 이제 스프레이도 많이 뿌리고 머리 손상도 많이 되다 보니까 샴푸도 샴푸인데 트리트먼트에 좀 더 관심을 갖고 신경 쓰는 것 같아요. そうです。撮影などでいろいろな髪型をすると、やはりシャンプーも大事なんですけれども、トリートメントにさらに大きな関心を寄せるようになりました。ディープダメージトリートメントが結構お好きというふうに聞いたんですけれども、合ってますか？ディープダメージトリートメント。はい、そちらの商品ですね。はい。ミンギュさんは普段の、そうです、これです。ミンギュさん、普段のヘアケアルーティンについてちょっとお聞きしていきたいと思いたいんですけれども、なんとフリップが準備されていると言いますので、フリップを持ってきていただきたいと思います。では、ミンギュさんの普段のヘアケアルーティン、フリップオープンお願いします。はい。ありがとうございます。じゃじゃん。はい。全部日本語ですね。はい。私が読ませていただきます。はい。はい。一つ目が、必ず当日の夜に髪を洗う。二つ目が、シャンプー前にトリートメントをたっぷり使う。はい。三つ目が、ドライヤー使用時は、ノーウォッシュウォータートリートメントを必ず吹きかける。ということなんですけれども、ミンギュさん、この中で特に大切にされているルーティンを詳しく教えていただけますか？ 일단 첫 번째는 너무 당연한 건가요? まず一つ目のルーティンに関しては皆さん当然だと思いがちだと思うんですけど。이거 너무 당연해서 넘어가고 싶고요. これはちょっと当たり前すぎて次に進みたいと思います。 이건 너무 낭비하는 것 같아 보이나요? これはちょっと浪費家な感じがしちゃいますかね。아니에요. 근데 어쨌든 듬뿍듬뿍 트리트먼트를 써주는 것이 그 부드러운 헤어를 관리하는 거에 저는 큰 도움이 된다고 생각해서 넉넉하게 좀 사용을 하고 있고요. 実は죄송해요. はい。たっぷりとトリートメントを惜しまず使うことが、髪のダメージをケアして保湿につながるというふうに思っているので、そこは惜しみなく使ってほしいなと思います。 그리고 저는 개인적으로 일할 때 고정도 많이 하고 스프레이도 많이 뿌리기 때문에 트리트먼트를 먼저 하고 샴푸를 하고 마지막에 가볍게 또 트리트먼트를 한 번 더 하는 편입니다. 저는. そして個人的になんですけれども、僕はお仕事で髪を固定したりですね、かなりスプレーを使ったりすることが多いので、髪を洗う際にまずトリートメントを使って、その後にシャンプーをしてさらにトリートメントをすることが多いです。 저도 일단 헤어가 반곱슬이어서 습해지면 엄청 말리는 편이에요. 実は僕もちょっと癖毛でして、結構湿った季節とかになると髪の毛の悩みが多くなってしまいがちなんですね。 근데 또 어노브에서 신제품이 나와가지고요. しかしながらここでアノブから新製品が出たんですね。 프리즈 카밍 라인이 나왔는데 그 라인이 기존 제품들보다 좀 더 그런 것들을 잘 잡아주고 좀 더 매끈하게 만들어준다고 해서 지금 최근부터 한국도 이제 점점 습해지고 있어서 지금 저도 바꿔서 사용해보고 있습니다, 여러분.
そうなんです。フリーズカーミングコントロールラインという新商品が出たことによって、既存の製品もいいんですけれども、それ以上に滑らかな毛髪を作ることができるということで、最近韓国もかなり湿気が高くなってきているので、これからたくさん使い勝手があるんじゃないかなというふうに思います。はい。はい、ありがとうございます。さて、アノブではですね、6月の1日から新キャンペーン Realize Your Hair Fantasy がスタートしました。今こちらにも動画が流れているんですけれども、撮影現場での楽しいエピソードなどありましたでしょうか？ 저 나비가요, 현장에는 없었는데, 있는 것처럼 상상하면서 촬영을 해서, 어떨지 궁금했었는데, 어노브의 이 뭔가 핑크색과 네이비와 너무 잘 어울리지 않나 싶고 촬영은 너무 재밌었습니다. 항상 그렇듯. 実は今皆さんがご覧になっている蝶々なんですけれども、これが実際の現場にはない状態で撮影に臨んでいたんですね。なので、これは本当に完成したらどうなるのかなというふうに気にはなっていたんですけれども、うまいこと、アノブのピンクとネイビーに折り合う素敵な映像ができたなというふうに思っています。ミンギュさんの様々なファンタジー、理想をお聞きしたいと思います。こちらもフリップをいただいてみたいと思います。ミンギュさん、まず一つ目の質問です。はい。はい。ミンギュさんの理想のヘアスタイルは何ですか？フリップお願いします。짜잔。なんて書いてありますか？롱 헤어ですか？はい、ロングヘアです。合ってます。제가 개인적으로 지금 하고 싶은 머리이기도 하고 또 어노브를 생각하면서 쓰다 보니까 부드러운 긴 머리를 상상했는데 이상적으로는 캐럿분들과 팬분들은 지금 정도의 머리를 가장 좋아하시지 않을까 생각이 듭니다. 저는. はい、個人的にはロングヘアというふうに答えたんです。すみません。答えたんですけれども、今、ちょうど自分がやりたいという髪の長さではあるんです。そしてもう一つ、アノブの、モデルとして、アノブを使いながらもっと柔らかくて長い髪の毛を体験したいなというのが一つございます。そして、ファンの皆さん、カラットの皆さんがですね、きっと今ぐらいの髪型が好きなんじゃないかなという感じで思っております。はい、どちらもとっても似合っています。ありがとうございます。はい。ということで、二つ目の質問に行きたいと思います。二つ目の質問はこちらです。ミンギュさんにとって理想の休日は何ですか？お願いします。짜잔。じゃじゃん。여행입니다, 여행。そうです。海外旅行。平米予編ですね。海外旅行。지금도 하고 있는 중이고요. そうですね。今まさに海外旅行中ですね。楽しいですか？어노브 덕분에 또 오랜만에 일본에 와서 맛있는 것도 많이 먹고 잘 쉬고 또 전광판에 있는 사진들도 보고 최고의 여행입니다. はい。アノブのおかげで日本に来て美味しいものも食べて久しぶりにとってもよく休めたし、自分が掲げられている写真も見たりして本当に最高の時間を過ごしているということで、本当にアジュナイスな回答ありがとうございます。ありがとうございます。はい。일단 우리 캐럿분들이 좋아해 주시는 것 같아서 너무너무 다행이고, 그리고 우리 캐럿분들 머리결이 다 좋아질 것 같아서 좋고요. 그리고 저도 한번 가보고 싶어요. 사실 한번 가보고 싶고 지나다니면서 보게 되면 너무 반가울 것 같고. はい。まず、カラットの皆さんが、ファンの皆さんが、そういったポップアップストアだとか、そういったイベントに喜んでくださっている姿を感じることができて、僕はとっても嬉しく思っています。そして、同時にカラットやファンの皆さんの髪型が、もっともっと柔らかくて素敵なものになっていくと思うと、本当に胸がいっぱいです。僕も行ってみたいと思っているんですけれども、後で街ブラをしながら、ぜひとも行ってみたらいいなというふうに感じています。まず、皆さん今日来てくれて本当にありがとうございます。僕もオノブと一緒にここに行って本当に嬉しいです。そしてカラットの皆さん、僕と一緒にオノブで柔らかく美しい。大丈夫。カットです。もう一回行きましょう。柔らかく美しい髪を完成させましょう。はい。よろしくお願いします。ありがとうございました。改めて、アノブグローバルアンバサダーのセブンティーンミンギュさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。
どうぞご講談ください。はい。では、以上となります。フォトセッション終了となります。フォトセッション끝입니다。감사합니다。改めまして、잠시만 기다려주세요. 한 가지 부탁이 있습니다. 一つお願いがありまして、皆さんに投げキッスを、손キス한번 날려주셨으면 고맙습니다. 大丈夫ですか？いただきましたか？OK ですね。ありがとうございました。以上、アノブグローバルアンバサダーセブンティーンミンギュさんでした。